今回の高校サッカースター列伝は、ルナン高校のフォワードエタ・アツシです。埼玉の名門ルナン高校では、1年生から3年連続で選手権のメンバーにエントリー。1年の時は出場はなかったが、2年3年では主力として出場。3年にはキャプテンとしてベスト4に進出。8得点で得点王を獲得。また、182cm の長身と甘いルックスで、アイドル的な人気を誇った高校サッカー界のスター選手です。今回は、江原の3年間とその後を振り返っていきます。江原は、埼玉県浦和市に引っ越した後にサッカーを始めた。浦和市立東浦和中学校では、3年連続で県民体育大会優勝を経験し、県選抜チームの主将を務めた。高校は、中学時代の先輩であるミッドフィルダー照井正信やフォワード中曽根忠和と同じ埼玉の名門で、前年度の高校選手権で準優勝を果たした美男高校へ進学をした。レベルの高い選手が揃う中でも、江原は1年生ながら選手権のメンバーにエントリー。チームには同じ長身フォワードとして安西隆がいたため、出場はなかったが、チームはベスト4に進出。江原は貴重な経験を積むこととなった。2年になると、江原はレギュラーポジションを獲得し、結果を残す。第2回全日本ユースの準決勝の徳島市立戦では、後半アディショナルタイムに同点ゴールを挙げるなど、ベスト4進出を果たした。迎えた高校選手権埼玉県予選、江原は準決勝の西武大戦で、左サイドからのクロスで見事なトラップからの先制ゴール。江原のシュート決まった、ブラン高校先制。前半の35分、上野が待って、決勝も6対0で快勝し、4年連続7回目の選手権出場を決めた。そして後半に入って4分小林、17分小林、19分上野、32分小林、34分村田直樹、5点を取りました。合計6対0。そしてブラン高校が今カウント。この年のブランは、昨年の選手権得点王フォワード中園、大会屈指のゲームメーカーミッドフィルダー上野義晴、スイーパーの照井など攻守にタレントを揃え、優勝候補の一角に挙げられていた。第71回全国高校サッカー選手権大会2回戦から登場した武南の初戦の相手は滋賀県代表の水口。武南はまさかの先制点を献上してしまう。これに対し武南は落ち着いた試合運びを見せ、前半27分上野の個人技から、最後は江原が選手権初ゴールとなるダイビングヘッドで決めて同点とし、前半を終了した。後半に入っても常に落ち着いたパス回しで主導権を握る武南は、後半10分村田からのクロスを江原が頭で落とし、最後はエース中園が決めてついに逆転。さらに武南は後半26分に村田が決め、1分後には中しても中園がこの日2点目のゴールと立て続けにシュートを決め、4対1とし、楽勝かと思われた。しかし水口も少ないチャンスを生かし、後半35分に1点を返すと、さらに終了間際にはカウンターから今度は頭で決められ、3対4したが、反撃もここまで。3回戦の相手は東京都代表の堀越高校。この試合でも武南はゴールラッシュを見せ、前半25分右サイドでフリーキックを得た武南は、前線から上野のシュートが中園の腰に当たって入り、幸運な先制点を挙げる。前半34分に小林のパスを受けた中園が相手ゴールキーパーの動きを見て流し込み、前半を2対0で折り返した。10番の上、後半5分、上野とスイッチした浦田が強い弾道のシュートを放ち、堀越ゴールキーパー竹岩が必死にセーブしたが、ボールは詰めていた江原の前に。江原はこれを難なく決めて3点目。13番の江原であります。上野は決定。後半13分にはフリーキックのこぼれ球を小林が押し込んで4対0。後半36分にはペナルティエリア内で倒され、
ルナンが PK を得る。交代したばかりの1年生斎藤が落ち着いて決め、5対0の快勝でベスト8進出。大会最大の山場となる四日市中央工業への挑戦権を掴み取った。準々決勝の相手は優勝候補の四日市中央工業。前半28分、自陣でインターセプトしたサイドバック中西が小倉とのワンツーで中央を突破し、ミドルレンジから思い切りよく禁止、地を這うようなシュートが無難ゴールキーパーの右脇の下をすり抜け、ゴールネットに飛び込んだ。ルナンも前半39分、右サイドのフリーキックから江原のヘディングシュー占いが左ポストを叩くが、ゴールには結びつかない。ゴールポストに当たった頭を抱え込んだ13番江原、ちょっとアンラッキーですね。後半に入り攻勢を強めたルナンは江原の頭に合わせてゴールを狙う。あーっと前に行った。後半22分、左コーナーキック、小林が味方の奥につなぎ、4中分ゴール前を展開する。上野、室井が頭でつなぎ、最後は混戦から抜けるか浦田健太、ボレーでルナンが同点に追いつく。しかし30秒も経たないうちに四日市中央工業が右サイドからのクロスを山岡が倒れ込みながら左足で押し込んだのである。抱き合って喜ぶ。取り返されてしまった一回。その後互角の展開で進んだが、試合終了のホイッスルが鳴り1対2、ルナンは優勝した四日市中央工業を破る。江原は3試合すべてでスタメン出場、2得点を挙げ来年へ期待を寄せる活躍を見せた。2対1。その後江原にとって想定外の事態が起こることになる。高校2年時の選手権全国大会が終わった頃から芸能人顔負けの追っかけが登場した。確かにサッカーがうまく、182cmの長身で甘いマスク、とくれば女性が放っておくはずがない。連日無数のファンレターが届いたばかりか、学校周辺は練習を見に来るファンでごった返し、コーチが交通整理をしなければならないほど。大山輝人監督は練習に集中できないから帰れとファンに怒鳴りまくっていたという。教えた覚えもないのに自宅の電話が鳴り、最近でいうストーカーまがいの行為も発生した。もっとも本人にしてみれば男冥利につき、同級生にサインを考えてもらったりしたそうだが、ファンの熱狂ぶりはヒートアップするばかりだった。3年生になると江原はチームのキャプテンに就任。チームは関東大会準優勝、高校総体は全国で3回戦敗退、全日本ユースは2回戦敗退と満足のいく成績を残せなかった。そして江原にもアクシデントが起こる。埼玉県選抜の一員として臨んだ国体で相手ゴールキーパーのパンチングが首に当たって頸椎を損傷。ちょっと動くだけで全身にビリビリと激痛が走り、ほとんど気力だけで試合に出ていたという。それでも江原は選手権予選で3得点、チームは決勝で大宮東に PK で勝利し、江原は3年連続で選手権出場を決めた。初戦の熊本農業戦で前半10分、江原は味方のシュートの跳ね返りをダイレクトで合わせて今大会1点目。その後3点を追加し4対0でルナンが快勝した。2回戦の相手は神戸工業。江原はこの試合で大爆発。前半37分、左からのクロスを江原が相手ゴールキーパーと競り合ってこぼれ球を浦田が押し込んで先制。後半10分には右サイドからのクロスを頭で合わせ今大会2得点目。
後半28分にこの日2点目を決めた江原は後半34分相手ゴールキーパーとの1対1を落ち着いて決め、ハットトリックを達成した。シュート決まったハットトリック。江原ドリブル能力非常にあります。自分で持って上がる。3回戦の韮崎工業戦では江原は攻撃の起点となるがなかなか得点を奪うことができない。ディフェンダーがクリアしています。9番のカラカ、7番のアタリボールが行く。ゴール前13番の江原がいる。16番の山下もいる。キーパーパンチング、後ろから山下がシュートを打つ。キーパーキャッチング。向こうサイド。さあこれが金沢城。後半16分、後半入った金沢が左サイドを見事なドリブルで突破してセンタリング。フリーの江原がボレーシュートを決め、武南が先制した。終了1分前にも今大会6点目となるヘディングシュートを決め、ベスト8進出に貢献した。準々決勝の相手は優勝候補の南浦。この試合、両チームの立ち上がりの出来がゲームを左右した。気迫に勝る不満は中盤を豊富な運動量と鋭い出足で有利に展開し、ゲーム開始からペースをつかんだ。後半12分、浦田の振り向きざまのシュートを南浦のディフェンダー谷口が空振り。そこへタイミングよく走り込んだ江原が左足ダイレクトで今大会7点目となる先制点をゲットした。1点を取られてから本来の動きとは言えないものの、南浦もやっと中盤でパスがつながるようになった。しかし以後の決定機に友近がシュートを決められず、南浦は力尽きた。一戦ごとに調子を上げてきている武南は素晴らしい内容で快勝。江原にとって1年生の時に勝てなかった国立へのピッチを自らのゴールで掴んだ。お待たせいたしました。すっかり始まりのお姉さんという言葉が定着して喜んでおります。この薄井がお伝えします。またこの始まりの予感、4人目の今日はこの人です。武南のアッチこと江原アッチ選手はキャプテンでチームのエース。182センチ70キロの恵まれた体をフルに活かしてヘディング、そして左右両足から強烈なシュートを放ちます。ベスト4進出をかけた強豪南浦との試合でも冷静な判断と持ち前の勘の良さで序盤から相手ゴールを脅かします。そして後半12分、相手ディフェンスからのこぼれ球を左足でシュート。結局これが決勝点となって国立への服を手にしました。素晴らしい先制点。あれはもう体は自分のところに来たんだ。結構悪いですね。キャプテンとして見て100点満点どれくらいですか？そうですね、みんな頑張ったんですけど、ちょっとシュートミスがやっぱりあったんで、90点ぐらいはつけられると思うんですけど。ここまで来たら、あとはやはり…そうですね、優勝ですか。頑張ります。ご覧のように、傘が控えております。国立競技場準決勝の相手は長崎の強豪国に、雨の国立キックオフの笛と同時に武南は怒涛のように国に陣内へと攻め込んだ。武南は前半15分、左サイドから斉藤が上げたセンタリングを浦田が頭で折り返し、ゴール正面でボールを受けた江原が今大会8点目となるシュートを決めて先制する。このゴールで江原は当時の1大会の最多ゴール記録を塗り替えた。
再三ゴールを狙うが、ミノのミドルシュートがいずれもポストを叩く不運に回り、前半は武南が1対0でリードした。後半開始早々、クリーンは中島が蹴り込んであっさり主導権を取る。後半10分にも左サイドに開いた井上が走り込んできた三浦に叩くと、三浦は絶妙のタッチでディフェンダーの股間を抜き、すかさずゴール前の中へみるみると抜け出し、まるでパスのようなシュートを決めて逆転。後半15分には自分は姫田がコーナーから頭で合わせ3対1と2点リードする。後のない武南はここから攻勢を仕掛ける。後半27分コーナーから江原が相手ゴールキーパーと競り合ったこぼれ球を渡りがシュートするが枠に入らない。後半34分には見事なブラックから抜け出そうとしたが、シュートは国見ディフェンダー必死のブロックにゴールを割ることができない。そしてタイムアップの末、武南は準決勝で敗退、3年ぶりの決勝進出を逃し、江原の高校サッカーは終わりを告げた。頸椎の損傷を抱えながらも、江原は1回戦から敗れた国見との準決勝まで5試合連続8ゴールを叩き出す。ゴールを決められた理由として変な力みが消えていたのかもしれない。毎試合点を取るものだからみんなは怪我が深刻なものだとは思いもしなかったんでしょう。最後の選手権は国見との準決勝で幕を閉じた。頂点に届かなかった理由、しかし彼はキャプテンとして笑顔で号泣する仲間たちを慰めていた。すがすがしい気分でした。だって夢にまで見た国立でプレーできてゴールまで決められたわけですから。選手権の興奮の余韻が残る中、日本高校選抜に選ばれた江原は駒沢競技場での国際試合に出場する。この試合後、予期せぬ出来事が起きた。選手バスケと引き上げていく江原のもとに大勢の女性が殺到し、もみくちゃにされたのだ。またバレンタインデーに夜の8時頃帰宅したら、周辺にすごい数の女性がいて家に入れなくなったんです。当時は携帯電話もなかったから公衆電話から家に連絡したぐらい。近所の人が通報したのか、パトカーが出動する騒ぎになるなど、さらなる人気者となった。江原が高校を卒業した1993年は日本初のプロサッカーリーグである J リーグが開幕した年でもあり、江原にはいくつかのオファーは届いた。多くの有力高校生が各クラブに加入したが、江原は大学に行きたいからサッカーを頑張っていたということもあり、中央大学に進学。フルでやっていけるかどうかはもう少し後で考えても遅くはないでしょう。最終的には地元の浦和でプレーできれば最高ですと答えていた。大学でも1年から早くもレギュラーポジションを獲得。またサッカー雑誌の人気ランキングでも J リーガーに混ぜて上位にランクインするなど、相変わらずの人気を誇っていた。しかし高校3年の時に負傷した頸椎の状態が悪化。これが原因で大学2年の頃には足を組むだけで両足がしびれるようになっていた。懸命の治療を続けたが、日常生活に大変な状況だった。結局2年の春に行われた筑波大戦を最後に現役を引退。大学も3年で辞めてしまう。しかし江原は別の分野で注目を集めることとなる。親戚が芸能プロダクションを立ち上げ、これをきっかけに芸能界へ出ていく。
トヨタカローナッツをはじめ、キャベツ、東京三菱銀行、コカ・コーラ、グリコなど有名メーカーなどの CM に次々と出演。キャベツの CM ではサッカーボールを蹴るシーンもあった。1997年からテレビ朝日系列で放映されたスーパー戦隊シリーズ、電磁戦隊メガレンジャーのメガブラック遠藤浩一らを役を約1年務め人気を博した。2003年の春、事務所の力関係で物事が決まる芸能界に嫌気がさしてきた頃でしたというタイミングで芸能界を引退。その後いくつかの職を経験し、現在は埼玉県内の不動産会社に勤務しながらアベントゥーラ川口で理事兼ジュニアユースの監督として指導を行い、プロになる選手の育成に力を入れている。今回の動画はここまでです。よければ高評価、チャンネル登録いただけると動画作成の励みになります。よろしくお願いいたします。